味付けしたんですけどね。いいんじゃねえもんこれ。いいですかね。いただきます。ね、うまいっすね。これはうまいっすね。うん。うん。やばいっすね。うまっ。ね。本当にいいっすね。酒も進むっすね、これ。いつも何時に寝ます？キャンプ行くと結構早いっすよね。早いな、ねんの俺。不思議と早いっすよね。